僕のこと忘れちゃったのお父さんはアルコール依存症家族の心の病気を子供に伝える絵本僕のお父さんお酒を飲むと 怖くなる。お父さん、僕のこと忘れちゃったの前は休みの日にキャッチボールをしてくれたのに、今朝だって約束してくれたのに、やっぱり嘘だった。昼間からお酒を飲んでる。公園で、 みんな家族で遊んでる。僕は悲しくなって家に帰るんだ。もう慣れたし大丈夫。仕事の日お父さんが帰ってくると僕は胸がドキドキする。 お酒を飲んで、お母さんが途中で止めると喧嘩になる。しまいには物を投げたり、もっと大きな声で怒鳴るんだ。僕は怖くて声が出ない。お姉ちゃんはずっと前からお父さんと口を聞かない。酔っ払ったお父さんは、 誰の言うことも聞かない。大きな声が隣の家に聞こえないように僕は急いで窓を閉める。家の中のことは誰にも言えない。僕は時々頭が痛くなる。ある日僕はこっそりお酒に水を入れた。 けどその夜も怒鳴り声がしたまた喧嘩が始まるお母さん逃げてどうしよう僕が悪い子だからごめんなさいごめんなさい僕は自分の部屋でここをぎゅっとして歌を歌ったある夜 お父さんが外でお酒を飲んで倒れた。お母さんが慌てて出て行った。大きな病院に運ばれて、そのまま入院した。どうしよう。お父さん死んじゃうの僕が心の中でお願いしたから。僕のせいかも。 次の日みんなでお見舞いに行ったお父さんは何も言わないで窓の外を見ている僕は面白い話が思いつかないみんなに笑ってほしいのにシーンとしている部屋に 先生が入ってきて言ったお酒で肝臓が傷んでいますこのまま飲み続けたら死んでしまいますよお酒をやめる専門の病院へ行きませんかお父さんは先生の顔を見ないその日ずっと とお父さんは何も言わなくてみんな黙ったまま家に帰ったまたお酒を飲んだらどうしようお母さんの背中が泣いているお母さんはいつも お父さんのお酒のことばっかり。僕は隅っこに逃げた。怖い気持ちが溢れ出てきた。お母さんに泣いてほしくないし、お父さんも死んじゃいや。どうしよう。怖い気持ちをどうにもできなくて、僕は手紙を書いた。 お父さんへ。僕はお父さんに死んでほしくないです。前みたいに公園でキャッチボールがしたいです。大好きなお父さん。春より。僕は ちょっと考えてから、お母さんに手紙を渡した。お母さんは優しい顔で、春、ありがとう。って言ってくれた。お父さんが病院から帰ってきた。 酒、やめるから。と言って、一週間お酒を飲まなかった。でも、キャッチボールの約束をした日に、お父さんはお酒を飲んだ。泣きながらお酒を飲んでいる。 次の日、お父さんは僕の手紙をポッケに入れて、お母さんと一緒に精神科の病院へ行った。アルコール依存症病棟というところへ入院した。お父さんが入院してから家の中は静かになった。少ししてお母さんは 家族会というところへ行くようになったある夜お母さんは僕を呼んでお父さんの話をしてくれたお父さんはねアルコール依存症という病気なの。 お酒がやめられないのは病気なの春のせいじゃないのよどなったりする怖いお父さんは病気だったの大切な春との約束も守れなかったね 悲しかったね、と言ってお母さんは僕の背中をさすってくれたお父さんは春のこと大好きだから大丈夫よ今は病院で先生とお話したり同じ病気の人と話をしたり。 勉強してるの僕は真剣にお話を聞いたお父さんが怖いお父さんになったり僕との約束を忘れちゃうことも病気だったんだ僕のこと嫌いになったんじゃなかったんだ 僕は少しうれしくなったしばらくしてお父さんが病院から帰ってきた「ただいま春。お酒でみんなを悲しくさせてごめんな」「お酒やめてみるから」 僕はお母さんの顔を見た。優しい顔をしてる。これからは心配なことは話して大丈夫だからね。お母さんが言った。お父さんは会社に行くようになった。 違うのは会社の後で同じ病気の人たちとお話ししてから帰ってくるお父さんは僕の手紙をお財布に入れてる僕はちょっぴり心配。でもね頑張っているお父さんを見て前より少し好きになったんだ。